あ、じゃあね、12月28日だ。28日発売の、羊のショーンとのコラボしてるロッテリアの福袋から開けていこうと思います。私もまだ中見てません。これお値段が2000円です。じゃん、裏こんな感じです。はい、じゃあ早速開けてみます。ちなみに今日はあのポテト半額だったので買いましたけどね、ポテトも。すごいすごい、何これ。福袋取扱説明書が書いてあるんですけど、ちょっとじゃあ開けてみますね。あ、すごい、こういう感じで入ってるんだ。え、ほら見て、かわいい。ランチョンマットです。ランチョンマット結構大きめです。大きさサイズが縦が36、あ、じゃあ、縦が25センチ、横が36センチで、耐熱温度60度まで大丈夫っていうプラスチックでできてる。かわいいですねこれ。なんか白と黒でおしゃれだし、なんかこれだったら全然使える。しかもここ見て、ロッテリアとショーン・ザ・シープって感じで。そっか、羊のショーンって英語だとショーン・ザ・シープなんですね。かわいいですねこれは。なんか嬉しいな、うん。そしてここに一緒に入ってたのがこれね、チケットなんですよ、ロッテリアので。何がついてるかというと、商品引き換え券が。いいですか、いきますよ。絶品チーズバーガー1つ、照り焼きバーガー1つ、リンゴパイ1つ、フルポテが3つ、ドリンク S が2つということで、合計で約2000円分ぐらいですね、確かの引き換え券が入ってるんですよ。つまり何が言いたいかというと、ロッテリアの福袋のいいところが、この引き換え券がまんま2000円相当なので、もうこれだけで元が取れちゃうんだよっていうところなんですよ ね。ただそう、有効期限が3月31日まで、確かマックもそうだったと思うんですけど、そこだけねちょっと気をつけなきゃなと思います。でも変になんかこうロッテリアのロゴとかロッテリアのキャラクターじゃないから嬉しいですよね。ほら、ここに一応ロッテリアって書いてあるんですけど、お皿ですね、プレートがついてます。これメラニンプレートなんですけれども、うん、だから電子レンジとかにはね使用しない方がいいっていう風に書いてありますが、結構大きいですね。20センチぐらい。パンとか朝ごはんとかねあのロッテリアで買ったハンバーガーを乗せて食べるのにも良さそうですね。目と目が合っちゃうっていうねこれでラム肉食べないでね、羊レッケラム肉。こちらもですね、メラニンカップがついてます。はい、でこれもね、あ、持ち手とかはないんだね。ないんだけれども、まあロゴがあってね、ここがちょっとなんかこういう模様、うん、持ちやすい、滑りにくくはなってる。中はこんな感じ、真っ白ですね。で一応ここにロッテリア、かわいい。ショーンの尻尾大きくないですか軽くて、そうだよね、結構これ軽いです。8センチ9センチぐらいの大きさですね、まあ、片手で持てるサイズ。確かにすごく軽い。あ、歯磨きコップに良さそう。確かにおしゃれですね。あー、いいね、歯磨きコップに良さそうです。ランチョンマットと引き換え券がついて、お値段が2000円のロッテリアの福袋です。皆さん的にはどうですかね。私はわりかしこの商品自体でもう2000円分ぐらいはあるので、まあ、これらのグッズがタダでもらえるぐらいな感じかな、ロッテリアよく食べる人だったら。近くにないとね、ちょっとなかなか使えないのでもったいないかもしれないんですけど、はい、まあ、ショーン好きな人とかいいと思います。結構ねお得だと思います。でショーンとコラボしてたのが嬉しいね。可愛いですよ ね。袋も私好きだな。なんかあのちゃんとしっかりしてる紙袋じゃないんですよね。で可愛いから、なんか持ってて恥ずかしくなかった。これは